皆さんこんばんは。晴れ女のゆかと雨女のリリコです。よろしくお願いします。今日はですね、ありがたいことに前回の動画でね、リクエストをねまたいただきまして、コーラネタなんですが、この 500ml のコーラを全て飲み終えた後に小よりをしてくしゃみとゲップは一緒に出るのか検証をしてくださいという内容だったんですよ。どうなると思いますか？でもくしゃみをするときにみたいになるじゃないですか。それで逆にゲップがなくなっちゃうんじゃないかと思って。なるほど。くしゃみの方が勝つと私は思うんですよ。なるほど。私は逆に本当に一緒に出ちゃうんじゃないかと、ちょっと期待も込めてぜひね検証していきたい検証していきたいと思います。リクエストいただき本当にありがとうございます。前回ねコーラの一気飲みをした時に結構きつかったんですよね。本当にもう二度とやりたくないと思ったぐらいきつかったんですけど、リクエストせっかくいただいたのでね、ぜひお答えしていこうと思います。マジできつい。これ皆さんもねぜひやってみてほしいです。コーラの一気がどれだけきついか。ということでね、はい、小よりも準備したの小よりで、ですね。そろそろねコーラに行きたいと思います。はあ怖い。怖い。聞いてください。本当に。なんでそうなった？今回はね勝負とかじゃないんですよ。これは気合です。いきますか？いきます。はい。いきます。せーの。あかん。空気がさ、そう。こうなってくるんだよね。こうなってさ、ボタンタン。これ絶対小より無理じゃない？でも成功しないとやばいよね。待って、ほんとに 500ml 飲める人いるの？中島。冷や汗かく。お願い頼む、出て。やばい。あ、出そうゲップが。やばい、待って。いい、ここいい。ゲップは出ない。でもさ、うちらさ、ちゃんと一気してない時点でもうこの動画は成立してないからね。そもそもね。もっとね、進化した頃にうちらがはい。リベンジ